病院で働く聖職者チャプレンをしている関野和弘と言います。7月からですね、ここのアメリカに来てですね、私は毎日コロナ病棟、そして子どもと大人の精神科病棟で毎日人々に寄り添う聖職者チャプレンの仕事をしています。昨日もですね、コロナ室に入ってきましたけれども、今日も今からコロナ病棟に入ってきます。ここアメリカではですね、すでに800万人以上の人がコロナに感染してしまっています。そしてですね、もう約22万人の人がすでに命を落としています。そしてですね、1日の感染者数はですね、約4万人、つまりですね、日本の約40倍近い人がね、毎日コロナに感染してしまっているわけです。私もですね、この収録終わったら今からコロナ室に入りに行きます。はっきり言ってね、怖いですよ。めちゃくちゃ怖いです。コロナ病棟に入っていくのはね、本当に不安だらけです。でもね、そこに行く理由、行かなくてはいけない理由が私にはたくさんあります。現在ね、多くの病院がそうなんですけれども、特にコロナ病棟は面会が完全に NG です。面会謝絶です。中に入れるのはドクターと看護師、そして病院聖職者チャプレンだけです。でですね、皆さん患者の、ね、気持ちを考えてみてください、ね、これまで800万人感染して、ね、1日に4万人も感染して、22万人も、ね、この国で亡くなってるんです。自分が、ね、生きてここから出られる確証がないわけです。そんな中で、患者さん一人一人、ね、隔離されてるわけです。しかもね、家族にも会えない、仲間にも会えない、もしかしたらもう一生このまま会えないんじゃないかって、そんなね、緊張感の中にね、彼らはいるわけです。でそこに私はですね、防護服をねつけて入っていきます。先日もですね、コロナ病棟の中に入っていて、ある一人の男性に会いました。もちろんお互いに名前も知りません。でもですね、入ってきて声をかけたんですね。こんにちはって。ここの牧師の関野です。あなたに会いに来ましたよ。そしたらね、もうそれだけでものすごく喜んでくれるわけですね。彼の病室、コロナの隔離病棟の扉が開く時というのは、ドクターが診察に来る時と、あとね、看護師さんが食事を運んだりね、身の回りの処置をしてくれる時だけですから、彼はね、僕にこう言いました。人としてね、私に会いに来てくれた人はあなたが初めてだよって、そんな言葉をかけてくれました。ものすごい不安と孤独の中にだけですよね。かつね、自分がコロナにかかっただけじゃなくて、もしかしたらね、家族やね、身の回りの人にね、うつしてしまったんじゃないか、自分のせいで誰かが死ぬんじゃないかって、そんな在籍感も彼らは背負ってます。そしてね、毎日自分をケアしてくれてるドクターやナースに自分がうつしてしまうんじゃないかって、ね、もう自分の存在がね、歯がゆくて悔しくて、もう不安でね、たまらないわけです。でもね、そこに入っていって、その不安を聞かせてくださいって、いや大丈夫だよっていうのが私の役割です。でですね、まあ、この間も彼に会って、そんな長くはね、話せなかったんだけど、でもね、あなたは絶対元気になってここから出て、もう一回家族と会えるからねって、そんな言葉をかけました。そしてね、日本人の牧師チャプレンである私がね、彼にできることなんだろうと思って、そこの病室にあったね、いらなくなったメモ帳で鶴を折って彼にプレゼントしました。そしたらね、彼はこう言ったんですね。これは僕の一生の宝物だ、死ぬまでこれを取っておくし、今日こうやって君が来てくれたことをね、一生忘れないよって、そんなことをね、彼はね、私に話してくれました。本当にね、怖いしね、不安なんです、コロナ室に入っていくのは、まあ、患者さんも不安。でもなぜね、その中に入っていけるかっていうとね、
その恐怖や不安を超える出会い、喜びが不安よりも一つ大きいからです。こんなね、私を支えてくれている聖書の箇所を一箇所読みたいと思います。ヨハネの手紙第1:4:18。愛には恐れがない。完全な愛は恐れを締め出します。なぜなら恐れは罰を伴い、恐れる者には愛が全うされていないからです。こう言ってるんですね。愛には恐れがない。完全な愛は恐れを締め出します。自分の中に完全な愛があるとは思いませんけれども、神がね、僕にエネルギーをくれて、この世界中アメリカにね、広がってしまっている感染拡大は止められないかもしれないけれども、この人が一人で背負っている孤独を終わらせることができるんなら行きなさいっていうね、その神の愛がね、自分の中にあるから、私はね、その中に入っていくことができるんだと思います。皆さんはどうでしょうか。私だけじゃなくて、みんなが逆境逆風の中、先が見えない不安の中で過ごしています。皆さん、これからどうやって生きていくでしょうか。宗教改革の話をしましょう。今日ね、この動画配信はですね、10月31日に定められているマルチン・ルターが起こした宗教改革の記念のためにね、この動画配信を行っています。当時ですね、中世ヨーロッパでは今日のコロナウイルスよりもはるかに恐ろしいペストという伝染病が大流行していまして、人口の3分の1が死んだとされています。街中にはね、死体があふれていたそうです。その中で人々を救うべく教会は全く機能していませんでした。教会、神父さんたちは人々にわからない言葉で礼拝をしていたし、聖書も彼らの言葉で書かれていなかった。しかもですね、当時の教会は民衆たちからですね、救われたかったらこのお札を買って救われなさいと言ってね、免罪符というお札を売っていて、それでお金を得ていたんです。で、貧しい人々は天国に行きたくてそれを買っていたわけなんですね。それに対してマルチン・ルターという一人の修道士が、いや、そうじゃないだろうって、神はそんな人じゃない、お札を買わなきゃ救われない、そんな神じゃない、教会はそんなことのためにあるんじゃないってね、95箇条の定題という文章をね、発表したんですね。それが当時の出たばかりの印刷機に乗っかって、ヨーロッパ中に拡散され、宗教改革が起きていったわけです、ね、歴史の教科書上の一人じゃなくて、元祖インフルエンサーですね、マルチン・ルターは。そして、元祖ツイッターのバズリオ、炎上キングがマルチン・ルターですね。そして、彼が発表した文章が教会を、世界を変えていったわけです。でもね、そんな騒動を起こしてしまったルターはね、ローマ帝国の会議に呼び出されて、自分の意見を撤回しろとね、迫られるわけです。この時代ね、帝国とか教会を敵に回すってことはね、全世界を敵に回すのと同じことだったわけですね。こうやって宗教裁判にかけられて火炙りで殺された人何人もいるわけです。でもね、ルターはね、自分の意見曲げませんでした。誰に何を言われても、聖書的根拠はない限り、私は絶対に自分の意見曲げないって言って曲げなかったんですね。で、その強さはね、どこから来たんだろうかってずっと考えていました。でですね、僕はね、このアメリカのミネアポリスの町コロナ室に入ってね、そのことがね、少し分かりました。マルチン・ルッター自身もね、ペストが大流行した村でね、牧師を続けていて、同僚がもう危険だからルッター逃げろ、疎開しなきゃダメだって言われたんだけど、彼自身その町にね、とどまったんですね。死に行く人がいて救いを求めている人がいるならば、彼らに救いを届けなきゃダメだと言って、彼はそこに残ったんですね。もちろん怖かったと思うし、死ぬリスクだっていっぱいあったわけです。でもね、そんな極限状況でしか出会えない出会い、そしてね、きっとそんな
究極のところだからこそ聖書に書かれているキリストに出会ったんだと思うんですね。キリストも当時雷病と呼ばれていて、恐ろしい病気で侵されてしまって治ることのない人たちのところに出かけていって触れていったわけですね。そういうキリストにきっとマルチン・ルターもそこで出会えたんだと思います。僕もコロナ室でこのルターの思いに少し触れたし、あ、これこそ神の業、キリストだったらこういうことするんだろうなってことがね、分かってきました。そのね、言葉はちょっと臭いですけどね、神の愛っていうのが自分を毎日毎日変革し改革していってます。今日だってね、今からコロナ室入るのはものすごく怖いです。でもね、そこでしか出会えない出会い、思いというのが自分を改革していきます。そしてですね、500年前だけじゃなくて今日もそれと同じだけこの世界は危機と改革の時代に入っています。皆さんが属している学校もですね、この世界の会社、キリスト教会、いろんなクラブ、いろんな組織がね、これからね、ものすごく大きな形で凄まじいスピードでね、変わっていくと思います。今までね、特に日本はね、前に習え、右向け右って、みんなで同じことをしてね、先生や親が敷いたレールの上をね、走っていれば問題ない、そんな世界でした。でもね、これからじゃね、その生き方では生きていけません。生き残っていくことができません。そしてね、これまではね、そういうレールから外れる人は叩かれていました。みんなと同じじゃなきゃダメっていうね、そういう圧力がね、日本はものすごく強かった。でね、僕はそういうのが、ね、大嫌いだったんですよ。皆さんの年齢の時から人と同じことは大嫌いだし、今も人と同じことするのは大嫌いです。で、人と違うことをやると叩かれますよね、皆さん。皆さん、僕ずっと叩かれてきました。今でも叩かれますね。はい。人はね、やっぱりね、自分と違う人、周りと違うことやってる人、やっぱり嫌なんですよね。でもね、もうね、人の声に惑わされて生きる時代ではなくなりました。神が皆さんを作って、神が皆さんを唯一の作品として作って愛しているわけですから、そのエネルギーを信じて、皆さんが信じた道をね、生きていってほしいなって。そしてそういう道がこれからの世界を変えていきます。これからの時代の生き方はね、皆さんの先生や親は教えてくれません。なぜかというと、彼らはその時代を生きていなかったからです。私も分かりません。手探りに必死に毎日探しています。これからの時代の主役は間違いなく皆さんです。宗教改革者マルチン・ルターがね、全力で常識を疑ってひっくり返し、世界を変えて周りの人々にね、喜びを伝えたように、皆さんにも同じことをする力があります。じゃあ、祈ります。天の神よ、今日このように関東学院のみんなと一緒に時間と場所を超えて一つになって祈れることを感謝します。大きな転換の時代、不安の中に私たちは生きています。でも私たちにしかできないこと、私にしかできないこと、神が私に与えてくださった道をお示しください。そしてその道を迷うことなく進み、そして周りにいる人々に力を分け与えていくことができるような、そんな生き方を今日私たちに示してください。キリストの名前によって祈ります。アーメン。